僕あの、南国ペヤングもすごく楽しかったです。僕あのマーチンデリーとかそういうのにすごくハマってた時もあったので、すごく懐かしくて、ああいいなって思って大好きでした。まあ、僕らのバンドは本当に何でも やるんですよ。あの劇場っていうことだけじゃなくて何でもやって、やっぱ自由にやろうと思って、でまあみんな生まれてきて年取っていつかは全員死ぬんだから、まあ生きてる間ぐらい自由にやったらいいなと思うんですけど、なかなかそういう自由にできないなっていうのはあると思うんですが、そんな曲で「自由のはず」という曲を聴いてください。